こちら DGM です。今日は車でね、山梨の河口湖まで来てます。 Welcome to DGM YouTube channel. It's about motorcycles, cars and road trips. Don't forget to subscribe my channel. Here we go.こんにちは、TGM です。というわけで今日は山梨の方までね来てます。で、今ここが山中湖ねに来てて、この後ね河口湖の方まで行って、友達とね合流して、今日そこでバーベキューしてね、ロッジにね泊まって帰ることになってるんでね、じゃあそんな感じで河口湖までレッツゴー。というわけで最初のビデオは山中湖で撮って、今ね河口湖の近くにあるコテージっていうかね、ロッジみたいなところにね来てます。で、友達とここ集合でね来て、バーベキューできるねスペースがあるんで、これから火を起こしてバーベキューして、っていう感じですね。で、ランチをさっきねここに来る前に、もう夕方かな、3時ぐらいだったんですけど、他でランチしてきて、でね、ハンバーガー食べたんですけど、ムースヒルズバーガーっていうねところで、こういう感じのねメニューがね今手元にあるんですけど、ここのねグリルドオニオンゴルゴンゾーラチーズバーガーっていうのをね食べました。バーガーの種類がめちゃくちゃ多くて、でね、動画ね撮ろうと思ってたんですけど忘れちゃって、写真はねどっかこの辺に適当にね載せますけど、お店の外観もねアメリカっぽい感じだったりしてね、すごく雰囲気のいいお店だったんで、今ね友達の子供が車の外でねこっち見てるんでめっちゃ覗いてるでしょ。はい、そんな感じでこれからねみんなで、今日バーベキューをして、久々にね今日みたいにね泊まりでどっかね出かけられる連休っていうのもあんまりないんで、ゆっくりねしてこようかなと思います。この後もね、まあ、撮れるところはビデオこんな感じで回しつつやってくんで、とりあえずねみんなのとこに戻ってバーベキューの手伝いをしてきます。そんな感じでね、 TGM でした。DGM です。今日は車でね河口湖まで来てます。で、昨日から来てるんですけど、ちょくちょくね撮れるところでビデオを撮ってて、河口湖にね来るのはもう何回目だろう、河口湖までは僕が住んでるところから車でだいたい2時間ぐらいかな、箱根のね知り合いのお店に寄ったりしたんで、今回下道できたんですけど、今日この後は、友達とねまた
今ね、泊まったところのね、近くにある滝まで来てみました。思った以上にね、大きい滝で、滝力がね、あって、しかもね、ここ、山登ってきたらね、やっぱ涼しくて、なんかね、空気もさらっとしてるし、快適。イエーイ。